夜道を歩くとき、3つ目、家に帰ったとき、一人暮らしであればどうしたらいいのか。4つ目、エレベーターに乗るとき。5つ目、SNS を最近使っている方多いと思いますが、この使い方はどうあるべきか。で、6つ目、一人暮らしの人は。で、最後、来訪者があったとき、どういった対応をすればよいかという、この7つのシチュエーション別に、これからですね、皆さんがどういった対策を取ることで犯罪に巻き込まれないようにできるかというのを具体的